市役所は12時32分発車です。発車までもうしばらくお待ちください。新築リフォームにおすすめのキッチンやバスルーム、内装ドアなど最新設備が勢ぞろい。パナソニックショールームはこちらです。都心部でのセレモニー、個人葬から車窓、団体葬まで本町、仙台中央西条、清月期へおいでの方はこちらが便利です。仙台の不動産、賃貸、仲介なら山一地所。山一地所仙台中央店へは仙台駅があり
創業124年、健康と幸せを提供するかけたしかにお任せください。美味しい根があふれるお店、肉の伊東は皆様の食卓に元気をお届けします。仙台牛弁当や手作り惣菜、肉の伊東は仙台駅1階です。一人で悩んでいませんか？労働に関するご相談は連合まで。0120-154-052フリーダイヤル移行員で。お降りの際はお忘れ物のないようご注意ください。停留所付近で
丁目でございます。次止まります。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。次止まります。動きます。ご乗車ありがとうございました。まもなく小田原2丁目です。お忘れ物ないようご注意願います。扉開いてから席を出し、扉開きます。お降りの際は足元お気をつけください。発車いたします。ご注意ください。動きます。次停車します。お待たせいたしました。発車いたします。ご注意ください。発車します。次は
けください。ご注意ください。あ、大丈夫です。ご乗車ありがとうございました。まもなく仙台育英学園前です。お忘れ物ないようご注意願います。扉開いてからネギお出し。扉開きます。お皆さんは足元お気をつけください。ご注意ください。あ、大丈夫です。仙台医療センター前、仙台医療センター前でございます。右に割ります。信号停車です。止まります。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。次止まります。動きます。ご注意ください。
ス前、卸町3丁目ノーボックス前でございます。仙台演劇工房天ボックスへおいでの方は、卸町天ボックス前でお降りになると便利です。東京左に入ります。左折時横断歩道を一旦停車します。動きます。
ご乗車